横浜市青葉区役所で災害と報道について考える市民講座が開催されました。この講座は情報や報道をどのように捉えるかをそれぞれが考えるとともに、ニュースの裏側を知ってもらおうと開催されました。講師を務めた青葉区在住で防災士の資格を持つ久慈翔平さんは、テレビ朝日の災害報道担当として東日本大震災にも向き合ってきました。地震、大雨、猛暑など災害の内容も多様化する中で、テレビマンは被害軽減に役立つ情報をどのように伝えているのか。テレビ朝日では緊急放送の訓練をほぼ毎日行っていることや、画面には映らない緊迫した取材現場の様子も紹介されました。テレビ局の地震の訓練というのは逃げる訓練ではなくて緊急放送の訓練をしています。いつやってるか、毎晩やってます。報道ステーションが終わった後に泊まり勤務の人間だけで毎晩訓練やってるんです。東日本大震災の時と、今年の能登半島のニュースの仕方、報道の仕方が変わったということで、より分かりやすく、見ている側も分かりやすくこう変化していることというのを今日気づけたかなと思います。これからですね、一方的な情報というよりも、その情報の裏に隠れたもう一つのですね、新しい真実とか、そういったものをこう見つめるような見方、そういったもののきっかけになったような講座だと思いますので、非常に役に立ちました。